これ知ってます？これダビデの星だぞ。そんな名前の野菜あんの？って感じだけど、ダビデの星オクラって書いてある。なんかさ、やたらほらデブなオクラなの。まあ味は普通のオクラと変わんないのかもしんないけど、なんかさちょっと変わってるでしょ。だからね、気になったからこれも買ってきちゃったんだよ。まあ、歯ごたえがいいね。柔らかいよ。形が楽しい。なかなか、うまいぞ。このオクラ、ダビデの星。なんか、これ、イスラエル原産らしいよ。モサドの味だ。モサドの味。美味しいっす。